アカデミー。かつて木の葉隠れの里の忍者養成機関として過酷な訓練を強いてきたこの学び舎も社会の安定と近代化により大きく様変わりした。現在は忍術科の他に普通科も併設され、新時代の人材育成を目指したさまざまな教養を学ぶ場所となっている。さて、今日からここが俺の活躍の場か。アホか。2週間も謹慎処分受けてたやつが何言ってやがる。お前の噂で持ちきりだったんだ。少しは自重して、終わったことは気にしたってしょうがねえってばさ。おい待てって。やめなかったんだ彼。渦巻きボルトだってばさ。今日からよろしく。自重しろって言ってんだろうが。で、電気、俺の机はどこでもいいんだよ。そういうもんか。よろしくよろしく。いやー、これでやっと母ちゃんから解放されるぜ。お母さん2週間みっちり自宅学習させられててさ。あいつだろ。あんなことしてなんで許されてんだよ。そりゃなあ、いたずらじゃ済まされないだろ。街中に突っ込んでたら大惨事だったんだぜ。もう見消しってやつ。聞こえるだろ。気にするな。してねえよ。言いたいように言わせておけってばさ。ならいいけどよ。お、教科書忘れた。初日から何やってん。したらいい。見せてくれ。やだよ、めんどくせえ。そんなこと言うなってばさ。なんか目立つ人ですね、ボルト君って。そう、こないだの騒ぎがあったから悪目立ちしてるだけじゃない。サラダ、あんたは親しいんでしょ。親同士が知り合いなだけ。幼なじみってやつじゃん。別に何言ったわけじゃないわ。あんなのと一緒にされたらこっちが迷惑よ。だよね。パパは超イケてるっつうのに。おかげのナルト様か。そう、くぐってきた修羅場の数が男を磨くのよ。火影の七光か。イノジンくん。あれ、今僕思ったこと口にしちゃってた。おいイノジン、今のはねえだろ。ごめん。気に障ったのなら取り消すよ。でもこのみんなの微妙な空気はそういうことだよね。来社を暴走させるなんて牢屋に入れられたっておかしくないことしたんだしさ。それは。お前な、んなことねえって分かってんだろ。そうだね。久しぶりボルト。いつ以来かな。おう、イノジン。知り合いなの？親同士がな。イノジン、お前昔っからだけどなんでそんなに口が悪いんだ。別に揉めるつもりはないんだけど。余計たちが悪いっつうの。まあ、親がどうとか関係ねえし、よろしくな。ただ君を信用してもいないんだ。これから一緒に勉強する仲間だし、仲良くしましょう。お、委員長っぽい。起立。よしボルト、終わりだ。これでやっと
クラス全員の基礎力測定が完了した。次回からこの資料をもとに実技演習に入る。ボルト君すごいね、やっぱり。今のタイムクラスで2番目だよ。なんだ、一番じゃねえのか。どいつだよ、この岩部ってやつ。今日は授業出てないみたい。僕たちみたいな素人と一緒なんてバカらしいって言ってたから。ふーん。腹減ったー。おう花、昼飯食うんなら一緒にどうだ。悪い、俺たち屋上に行くんだ。君たちも早く出た方がいいよ。じゃあ。なんだあいつら。まあいいか、早く飯食おうぜ。他行け。邪魔だ。ここは今俺が使ってる。誰？岩部君。ダブリの岩部、2度卒業試験落ちてるって噂だ。先輩なのか。ま、よろしくな。慣れ慣れしいんだよ、ほかげの息子が。誰の息子とか関係ねえだろ。面白くねえんだよ、お前みたいなのがこれから目の前をちょろちょろすんのかと思うとよ。目障りだ、親の七光野郎。てめえ、いい加減にし。どうした、点で話にならねえじゃねえか。てめえ、気に入らねえんだったらかかってきな。やめた方がいいよ。岩部君の体術は先生たちも一目置いてるくらいなんだ。じゃあなんでダブってんだよ。それはわからないけど。いいか、忍者ってのは強さが全てだ。お前らみたくお行儀よく勉強して何になるってんだ。現にほかげだって一番強いやつがなってるじゃねえか。忍者は強けりゃ何でも許されるんだよ。また始まったよ。あんなやつ早く退学になればいいのに。でも岩部君、今は7代目火影様も忍術の平和利用を目指していて、だから僕も。うるせえ、雑魚は黙ってろ。ほんの10年ちょっと前まで戦争してたんだぜ。火影たちが前線で忍者やってた頃はこんなんじゃなかっただろう。それがいつの間にか軟弱な学校にしちまいやがって、俺は認めねえ。弱えくせに親の力で入学してくる七光野郎なんか邪魔なんだよ。七光なんかじゃない。ああ、ボルト君は七光なんかじゃないよ。僕はボルト君を見てここに来たいって思ったんだ。君に何がわかるの？勇ましいこったな。だがそういうことは俺を倒してから言え。おい、てめえの言う強いってのは力で仲間を言いなりにさせることかよ。なんだと？ボルト、大丈夫だ、鹿大。俺はここでは喧嘩しねえって決めてたけどよ、買ってやるぜ、てめえの喧嘩。面白い。椎野先生、今日からだったわね、ボルト君。はい。入学早々定学なんてやるじゃない彼。まさか私が担当することになるとは。やりがいやりがい。ええ、もちろん厳しく指導しますよ。今はそれが私の仕事ですから。では。何？ん？あら？私の生徒たちは。どうしよう。授業は？あいつらが悪いってことでいいんじゃない？いい迷惑。
どうしたおじけづいたか。まさか運動場がこんな闘技場とは。面白い。おめえらよく見とけ。これはアカデミーのルールにのっとった忍術勝負だ。安心しな、こいつは使わねえよ。使うとお前を殺しちまうからな。僕のせいで。いや、お前のせいじゃない。のこのこ相手の挑発に乗ったあいつが悪い。また定額になっちまうぞ。定額で済むかな。退学じゃない？でも彼腰抜けじゃないんだね。バカだけど。少しはできるじゃねえか。今宵効かねえな。どうしたもうおしまいか。服汚れちまったじゃねえか。興味ないんじゃなかったの？ないけど。そうは見えないんだけど。錯覚じゃない？でもやばいんだね。全然叶いそうにないんだけど。小賢しい。食らうか。一丁上がり。こっちだ。代わりにか。くそ。どこだ。後ろ。代わり身に隠れ身の術やるじゃねえか。お前こそ影分身、それも出しっぱなしとは大したチャクラだ。チャクラって人間の体を構成する膨大な数の細胞から取り出すエネルギー？ああ、忍術はこのチャクラを操ることで初めて使うことができるんだ。面白い。何人でも相手してやるぜ。行くぜ。甘い。だが無駄遣いはよくねえな。そんなんじゃすぐバテるぞ。うるせえ。あいつ戦い慣れてやがる。データだと忍術の成績は去年もトップだったんだ。他の科目は壊滅的なんだけど。めんどくせえやつだな。アカデミーもそんなのとっとと卒業させろよ。そこが行け。次。分身使いが荒い。必死だな。なんであんなに必死になってるの彼。でも七光って感じしないね、ボルト君。甘いぜ。そろそろ限界か、七光野郎。
強けりゃ何でも勝手が許されてたまるか。許されるんだよ。ほかげたち大人だってずっと勝手なことしてきたじゃねえか。自分たちは力で成り上がったくせに時代は変わったとか抜かしやがって。俺は時代が時代ならとっくに卒業して忍者になってる。なのに忍術と関係ねえ、勉強ができなきゃ卒業さえできねえだ。どういうこった。お前もしかしてすげえ勉強できねえのか。だからなんだってんだ。それって逆恨みじゃねえかよ。なんだと。てめえが忍者になりてえなら何回お蝶が受かるまでやれってんだ。それを時代のせいにして授業にも出ねえで悪ぶってるだけなんてよ。そういうの最高にダセえんだってばさ。俺がダサいだと。そんな奴に負けるわけにはいかねえ。しゃらくせえ。何。ほらどうした。俺はここだ。分身の術本体がやられればしまいだ。一番後ろのお前が本体だ。俺の分身は身代わりじゃねえ。俺はほかげの七光じゃねえ。やったお前に事情があるように他の奴らもいろんな事情があってここに来てんだ。人の行く道邪魔すんな。ふざけんなよ。何よあれ。あいつ怒涛も。やべ。俺はなおかげさまみてえになりてんだよ。おかげさまみてえに戦いてんだよ。それが俺の行く道。こんなところで終わりたくねえんだよ。何あれ。鳥獣ギガイノジン。てめえ何のつもりだ。あれ武器は使わないって言ってたよね。ルールを破って勝負だって言えるの。確かに俺ダセえな。これは一体。ボルト。ボルト、今日昼一緒に弁当食おうぜ。ああ、俺も。ああ、食おうぜ。よかった。あんたが心配しなくてもいいじゃん。委員長だから。誤解が解けてよかったね。みたらし先生に絞られたけどな。だけどどうせまた問題起こすんじゃねえの。何やったって許されるしな。いいよな、七光はさ。惨めだね。なんだよ。彼は自分のためじゃなくてクラスメートのために戦った。雷門くんが殴られそうになった時誰か一人でも止めようとした？それはボルトのセリフじゃないけどダセーよね、そういうの。岩部君。よおう。来たな岩部。
クラスメートだからな。めんどくせえ。起立。一人山にこもって修行を重ねていたので手裏剣は完璧です。どけどけ、俺はこれだってばさ。風魔手裏剣いくぜ。ペテリ君危ない。そんなヒョロヒョロの手裏剣僕の蹴りでしかないか。いや、みんなが見てる。次回ボルトナルトネクストジェネレーションズ暴走メタルリー。